はい、じゃあよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ではですね、今日は大岩先生がですね、新しく著書をですね、発刊されたというところと、実はですね、本出すのってやっぱいろいろ目的があって出されるんですね。で、今回ちょっといろいろね、その目的っていうところもあるんですけれども、いろいろこうなんで本出したのかとか、本で助けたい人に対してどんなメッセージを送っていきたいのかとか、今回はちょっとその資格をどうお金に変えるかっていうのは今回のこの動画のテーマにもなってると思うんですけれども、そこら辺をちょっとですね、いろいろこう大岩先生にですね、お話を、聞いていきたいなというふうに考えています。まずですね、今回の本、出版されたセミナー講師の入門書っていう本は、なんかどんな感じの本なんですか？内容ですか？ざっくり言うとですね、セミナーをやったことない人、もしくは初心者の人が順番に読んでこうやっていくと、なるほどなるほどってその通りやっていくとセミナー開催できて失敗しないみたいな、そういう入門書みたいな感じです。じゃあもう本当にこう教科書みたいなもんですよね。そうですよね。もうゼロからやり始めて、実際に形にするっていう、そうですね。全部ですよね。全部。そうですね。じゃあセミナーをやったことない人でもいけるってことですね。やったことない人でも順番に行けば会場はどうしようとか、なるほど、道具は何がいるとか、具体的ですね。そうなんですよ。具体的です。最初セミナーやった時、なんかもうあれですけどね、何もわからないんで、手当たり次第でやって、なんか、今思うと間違ってることばっかありますよね。確かにね。昔はね、なんかね、今ほどこのセミナーが流行ってなかったですよね。そうですね。いや、本当最近セミナーブームですよね、なんかね。すごいですよね。会場もなんかいっぱいありますし、安いところもあるし、本もありますけど、僕が始めた時何にもなかったですからね。あれいつから大田さんはセミナーを始めたんでしょうか？セミナーやりだして7年ぐらい前。7年ですかね。なるほどなるほど。7年前ということで。ということは今2017年、2010年くらい10年ぐらいからですね、スタートしたのは。なるほどなるほど。もうじゃあ7年でかなりこの業界だったりとか、このなんていうかな、流れみたいなものが変わってるってことですよね。いやー、結構本当変わってますよね、大きくね。こんな私の周りでね、セミナーしてる人なんて誰もいなかったですよ。どうしよう。そうなんですか？全然いなかったです。いっぱいいますよ。今なんかあれセミナーって感じなんですけど、全然いなかったです。まとまえたら稼げてる人は割と少ないっていうね、問題もあるんですよね。そうですね。量産されるとそうなっちゃいますからね。でですね、今日はそういった意味で本の経緯だったりとか、それだけじゃなくてちゃんとビジネスにね、セミナーって別に遊びでやってるわけじゃないと思うので、ちゃんとビジネスとして考えた時にっていうところも含めて、大岩さんにですね聞いていきたいと思うんですけど、そもそもこの本ってどんな過程で出すことになったんですか？そもそもそういえば過程ですか？それ聞いたことなかったなと思って。私読書本の本を何冊か出してますけど、そうですね。もともと私のセミナーのスタートが、速読セミナーだったんですよね。でそれをもとに、本を出すっていうのは順当な流れなんですけど、あまりにもやっぱり1冊目の本が売れてしまっただから早速ベストセラー著者になりましたね。関係で、その後オファーが来るのが読書ばっかりなんですよ。で途中で何社か好きなものを書いていいよっていう出版社さんあったんですけど、なかなか企画が通らなくて、でほとんどオファー来たり読書のネタを使い果たした頃にですね、そろそろ違うのを書いてみたいなと思って、ちょうど私がね営業研修とか多いので営業の本を売り込んでたんですけど、今あんまり営業がね売れないらしいんですよ。それを考えてる時に自分の得意なことは何かなと思ったら、そうだと、講師をずっとやってきて苦労してきたので、ネタになるなと思って、ある出版社持ってたんですよね。そしたらこの講師の本っていうのは需要が小さすぎると、だからもうちょっと広げるとコミュニケーションの本になるんじゃないか、そうすると元アナウンサーの有名な人がいっぱいいると、勝てないよねみたいななんだ却下かよみたいな却下されたんですけど、その時に運よくちょっといろいろ関係する方がいらっしゃって、何社かねちょっと出したんですよ、この企画を。そしたら1社だけね反応いただいて、でやっぱりね
講師のネタって流行ってることはね出版社の方も分かってるんですけど、パイがやっぱ狭いし、専門的なので、その著者を探すにもこう企画を作ってから著者探すのは大変だから、どうせならわざわざ売り込んできてくれたんだったら、その著者の使ったらどうだっていう話になって、なるほど。でまあ決まった感じですね。なるほど。で結構ドラマがあったんですね。あったんですよ。話聞いてると。だから企画会議通すまでにね、私初めの企画で一応編集者の方には「いいね」って言っていただいてるんですけど、最後にね企画会議通すまで10回書き直しました。企画だけですか？10回書き直しました。じゃあもう最初の形って跡形もないんじゃないですか？もう跡形もないですね。ですよね。もうすごいですよ。ページにして普通企画書って1ページから2ページ、まあ2ページぐらいでいいんですけど、12ページぐらいになりました。12ページ？目次だけで。目次だけで100何項目出したんですよ。あとは削ってたんですけど。伝えたいこと多すぎたんですよね。とにかくもっとこれもあるだろう、これもあるだろう、これもあるだろう、全然足りないって言ったら100項目とっくに増えてしまって、こんな企画書になってしまって。でもそうですよね。いやセミナーって結構みんな軽いように考えてますけど深いですからね。深いんですよ。気軽な気持ちでやると結構痛い目に見る部分もあるというか。ですよね。話し方もあるし、集客もあるし、こうなんか売るとかもあるし、面白い話するとか、なんかいっぱいあるんですよね。ありますね。そこら辺をじゃあ総合して、まあある意味こうなんていうのかな、やっていくというか、まあやっていくその全体の流れですよね。そうですね。なるほどなるほど。じゃあちょっとそんな形で、多分今のお話聞いてた方、それね、和田さん初めての方も多分いらっしゃると思うんですけれども、もともとまあネットでね、大岩敏之っていうふうにですね、検索していただけると分かると思うんですけど、まあ読書の本ね出されたりとか、今まで累計何冊くらい本出されたんでしょう？まあ総合で入れると今回の本が8冊目です。8冊目ですよね。で1冊目で早速ベストセラーになったんですよね。なんかなっちゃいましたね。はい、ベストセラー、まあベストセラー著者ということで、っていうのと、あとは実は研修の方でもね、活躍をされていて、そっちの読書の本で売れてはいるんですけれども、研修ではあれなんですよね、営業なんですよね。まあもう営業研修の方ですね、中心としては。ということで、まあ割と幅広く活躍をされているんですよね。そうですね。まあ営業から派生すると結局交渉力もあるし、コミュニケーションもあるし。なんか目標設定もあるしとか、まあ結構派生はするんですけど、まあ営業って結局本質じゃないですか。企業塾やってるんですけど、結局まずは営業力鍛えろっていう話なんですね。まず売れるようになろうぜっていう。だからそういった意味で営業って結局そのビジネスに必要な要素のなんかそのベースを全て含んでいるというか、まずは営業力なんじゃないかな、自分の力でお金稼ぐのはってね、ある意味思いますよね。そうなんですよ。さてさて、ではですね、ちょっともうちょっと具体的な話に入っていきたいと思うんですけれども、今回の本ってそもそも誰に向けられた本なんですか？まあそもそもこの今回ね、そのタイトルからしてそんなもう一目瞭然だろうって話なんですけど、ちょっとそれだけじゃなくてね、まあコンセプトとしては入門編なので、その先ほど言いましたようにセミナーがこれからやったことない人か、もしくは初めて間もない人なんですけど、まあ、私自身がやっぱりセミナー講師というか、セミナーをして講師となって前に立って思いを届ける人をもっと増やしたいなっていうか、思いが強くですね、やっぱり入門は入門なんですけど、講師になってもらう人を増やしたいということがあります。なんで講師が増えたら、なんかどんなこう世界というか、どういう感じのなんかイメージされるのがあるんですか？ネットの世界で、やっぱここ十数年でネットの世界で情報は何でも Google 調べれるようになっちゃいましたけど、そのネットの世界で Google 調べれば情報があるように、こう街中にセミナーがいろいろあって、その人それぞれの得意なこと、その人しか持ってないことが話されているのを気軽にネットで検索するような感じでセミナールーム。なるほどね。なんか誰もが教え合える世の中で、そうですね。なんかその分野ごとにね。例えばある A さんと B さんがいた時に、A さんはこれが得意だから B さんに教えて、B さんはまた別の得意なものがあるから今度 A さんに別のことを教えてみたいな。いいかもしれないですね。例えばなんだろう、A さんは例えばなんだろうな、
まあ、アロマをテラピーアロマを教えてあげて、で B さんはトレーニング強いからパーソナルトレーニングをやってあげてとかね、なんかそういうのが結構当たり前になって、そこでお金とかこうきれいに流れていったら割といいかもしれないですよね。そうですね。あとまあみんなねやっぱ学校とかで結構習ってから勉強やめちゃう人って多いですよね。多いですね。でそこで結局サラリーマンとかになって、なんか勉強ストップしちゃって、なんかそこから何も向上せずにただのおじさんとかおばさんですねそう多いなっていう印象があるので、まあちょっと偉そうにもあれなんですけど、私はもともと教師だったので、すごくやっぱ思うことがやっぱあるんですよね。学校教育って足りないんですよああ、やっぱそうですか。足りないというか、まあダメですよねダメですよね。学校教育のせいでやっぱりいろいろなんかそのだって普通に考えて国語とか英語とか数学とかできるようになって社会でやっていけるようにならないですよね。ならないですよねもっと大事な何かがありますよね。だからうちの息子と娘、ちょうど中学生でいるんですけど、ついつい勉強をやってるのに、たまに聞かれるんですよ。これ将来役に立つのかって、いや役に立たないんじゃないかな、そんなことないなって言うと勉強しなくなるんですよてかそれちょっと金額ですよね。いかんですよ、金額なんですけど、でもまあそんなんですよね、実際ね。そうですよね。だからまあ、そういった意味でいくと、やっぱもうちょっとその学校じゃない場で、学校教育をそれ学校教育変えたいんですけど、多分ね、学校教育変えると大変すぎるんですよね。政治から変えていかないといけないんで、私も、だからそうなると、やっぱりそのセミナーとか、そういうまあ、個人的にも私的にもね、できるレベルから、まあ、この教育の世界っていうのを変えていきたいっていうのは、すごい分かるんですよね。本当ね、これ見てる方がどんな状況かわからないですけど、やっぱ日本って、まあ、日本だけじゃないですけど、なんか極端に成功してる人少ない気がしません？少ないですよね。なんでこんな成功しないのってなんかやってみると別に成功する方法ってめっちゃシンプルじゃないですか。ですよね。ですよね。でもなんでこんなになんか当たり前のことを形にできないのかなってやっぱ思うんですよね。ですよね。なんか一歩踏み出したら失敗するんじゃないかって、そっちばっかり先ですよね。そうで、まあそれってやっぱ結局学校教育が軍隊なんで、なんか言われたこととか答え探しに行っちゃってるとかっていうのもあって、っていうのもあるんじゃないかなと思うんですよね。でその中で、まあ、今回の、ね、動画とか、今回のこの、まあ、テーマは、まあ、その資格を持っている方とか、まあ、資格じゃなくてもそのなんていうか専門知識だったりとか、まあ、そういうスキルを持っていたりとか、そういう方が、まあ、今結構たくさんいらっしゃいますよね。学校教育だけじゃない部分で自分の専門的な知識をつけようみたいな。でこれはまあすごい素晴らしいことです。学校以外でちゃんと学ぼうという意識がね。ただまあ残念ながらですね、まあ、さっき成功者が少ないと言ったのと同じようにですね、資格を取ってる方でちゃんと成功してる人って、多分ねすごい少ないですよね。まあ少ないですよね。何%ぐらいなんですかね。どうなんでしょうね。何%資格持ってるっていう人は結構いらっしゃいますけど、10%も10%いないですよね。ないですね。私多分 1% とかだと思ってるんですけど、それ言い過ぎですかね。僕も今ね 1% って言おうと思ったら少なすぎるかなと思ったんですけど、でも100人いたとしたらどうでしょうね。まあ本当2人か3人とかそういうレベルですよね。ですよね。っていうレベルだと思うんですよね。だからまあね、学校とかで言ってもクラスに1人いるかいないかですよね。1人いるかいないかのレベルですよね。だからまあそういうまあ、間違った考え方で、その資格だけでなんとかなんとか生かそうってしばしってる方ってたまにいらっしゃいますよね。そうですよね。なんか資格があればなんとかなるんじゃないかっていうところが大きいですよね。そうですね。なので今日はまあそういったところでまあなんていうんですかね、その資格をせっかく持ったりとか、スキルを持ってすごく能力値はあるのにもかかわらず、お金にやっぱできていない、まあ、やっぱお金稼がないとね、何のためにお金払っていろいろ学んできたんだっていう話だったりとかありますもんね。だからそういう人たちに向けてその資格を生かしてどのようにまあ現金化っていうとちょっといやらしいかもしれないですけど、まあお金に変えたりとか、まあお金に変わるとか価値を提供してるわけですよね。そうですね。
価値に変えて、より豊かになっていくかというところを、セミナーというね、ところを通じて、いろいろちょっといろいろこう話をね、していければなというふうに思っているんですけれども、どうなんですかね、その大岩さんといえばまさにすごい資格持ってらっしゃるし、何個資格持ってるんですかね、合計で。数えたことないんですけど、ないんですか。目指してた資格も入れるとすごいですよ。結局何回か落ちてるうちにやめちゃったのもあるんですけど、私はあんまり公表してないんですが、結構知ってる人は僕 IT に結構強いって言われるんですけど、IT 系のマイクロソフトのソフトが、サーバー運用みたいなの使いこなせるって資格も相当お金使いました。3回落ちてやめましたけど。なるほど。あとは今国家資格なんですけど、その情報セキュリティアドミニストレーター、そういう名前なのかな。それも落ちたからないんですけど、あとネットワークエンジニアとか、ルーターっていうその何台もパソコンつなぐときにルーターって使うんですけど、その設定のするシスコっていうのをもうずっと目指してましたけど、ことごとく落ちまして、結構勉強したかなというのと、あとは社労士とかね、あとカウンセラーの心理学系が好きなので、産業カウンセラーからキャリアカウンセラー、コーチング、NLP、そんなあたりですかね。プロファイリングとかも学びましたし、あとは家電が好きなので家電アドバイザーとか、個性心理学とか、マインドマップとか、止まらないですね。止まらないですね。止まらない。ファイナンシャルプランナーとか。ちなみにその当時はどんな目的で取ったんですか。やっぱり独立どうしてもしたいなっていう目的があって、資格を取ったらそれで独立しようっていうのが強かったです。なるほどなるほど。なんかそれ取ってて、でもその変わるから取っていくわけじゃないですか。ちょっとこれじゃないですね。どういう心境なんですかね。その時って。当時はですね、資格辞典みたいなのがうち家にあって、その資格を広げて、これいいな、これいいなとか言いながら、これにしようみたいなんですけど、なんかね、その資格を求めて頑張ってる姿が、なんか、俺ってすごいじゃんみたいな。なるほど、なるほど。なんかこれ聞いてるだとちょっと耳に痛い話あるかもしれないですよね。というところと、資格があればなんかきっかけが作れる。例えばその社会保険労務士でも中小企業診断士もそうですが、これで私これで独立しますって人に言えるじゃないですか。だからそのなんかきっかけが欲しかったな。なるほど。で実際どうでしたそれで。結局ね、今振り返ってみると。なんかほとんど使ってないんですよね。なるほど。面白いですね。じゃあこの話何なんだよって話です。でも実はこの話ちゃんとねあるんですけど、で私逆になんですよ、真逆なんですよね。よく話してると思うんですけど、私自動車免許しかないんですよね。そうですね。本当ないですか、自動車免許。ないですよ、ないですよ。なんか前私医療系の専門学校で働いた時に医療事務検定取りましたね。取りました。はい。でもちょっと今忘れてたぐらいです。それ取った記憶ある。でも普通免許しかないっていうのはすごいですよね。そうですね。でも中小企業診断士は一回目指して通ったことあるんですよ、資格の学校に。そうなんですか。でもやめちゃいましたね。やめちゃいました。私ダメなんです。昔からなんか答えのあるとか試験があるのもダメなんですよ。なんか覚えなきゃいけないとか嫌なんですよ。暗記とか好きじゃない。もう全然ないです。学校の勉強も全然できなくて。そうなんですか。ビジネスとかね、どっちかっていうと答えがなくて自分で作り上げるので、すごいやりやすいなって思いますけどね。ちょっとあれですけど、でもそんな中で大岩さんは結果的に多分誰よりも資格を取ってきた人だと思うんですよね。結構取りましたね。でも多くの人って資格をたくさん取ってきてる人、大岩さん並みに資格持ってる人って私のイメージですけど、資格を取れば取るほどお金だけがなくなっていき、結果的には成功してないような気がするんですよね。
ですね。資格の学校に金を、使うんですけど、結婚してる方とか奥さんとかいらっしゃる方は分かるかもしれないですけど、例えば中小企業診断士を取るっていうと、頑張ってねってお金出してくるんですけど、これが全然違う、じゃあマインドマップを取るって何それみたいなとこになっちゃうんですよね。ただ、一杯取ってきたおかげで、やっぱ相当金が使って、お金なくなっちゃうどころか、なくなっちゃうどころか、なくなった先にはどうなの？先にはちょっとなんか、借りるってやつですね、ローン組むとかね、ありますよね。またこれがね、学習ローンって結構通りやすいんですよ。なるほど。ということでですね、あるんですよね、いろいろね。でもやっぱ本当に今国家資格だって食えない時代ですからね。ですよね。私業って言われてるね、例えば弁護士さんとか税理士さんとか、そういうビジネスの、世界にいるとそういう人たちもいっぱい出会うじゃないですか。でも結構コンビニでバイトしながら税理士やってる人がいるんですよ。結構いますよね。今難関な弁護士でさえなんか仕事ないらしいですね。今。そうですね。なんでそういうところで見ていくと割とやっぱその資格を取ることを目的に取ってる人とかって結構やっぱ食えなくなってきているような気がするんですね。で民間資格であればなおさらですよね。よくコーチングの資格を取ってコーチングやりますっていう人もいるんですけど、商品に目が行き過ぎていてお金にならないみたいな。だからコーチングが好きすぎちゃダメですね。そうですね。そういうのやっぱありますよね。だからそこら辺をちょっとこうどうしたらじゃあその資格を持っている人たち、資格を生かそうとしている人たちが成功できるのか、そのなんていうのかな、やっぱ資格がダメなわけじゃないんですけど、なんかこう資格にやっぱりすごく意識が行き過ぎちゃうというか、そういう人ってやっぱ多いと思うので、ちょっとそこら辺から発想をちょっとビジネスとか、そうですね。これもちゃんと生かすっていうところにですね。持っていく発想みたいなところをちょっとまた聞かせてもらえればなと思うんですけど、ちなみに、資格をずっと取ってきたじゃないですか。でもどこかで多分パタッと発想が切り替わったってことですよね。だって今では全然資格を使いつつも、その資格に固執してないというか、なんかちょっとまた進まれてる。最近はでも本当役に立つかなというぐらいのしか取らないですよね。だから逆にもうすごく勉強しなきゃ取れないような資格はもうちょっとやっぱりやりたくないなっていうのがありますよね。それよりやっぱビジネスになんか使った方が早いなって感じの価格にやっぱなっちゃいましたね。なるほどなるほど。ちなみに大岩さんにとってここにさっき書いてあるんですけど、その資格をなんかこう取っている人たちが成功する道ってどうなんですかね。とか、さっき今回の本はセミナーっていうのがあるということで、まず一つね、セミナーコーチまずやった方がいいよってあると思うんですね。これはもう本でのメッセージではあるとおり、そのままですよね。まずセミナーをやってほしいっていうのもあると思うんですけど、やっぱりね、今こんだけやっぱセミナーが流行ってきてるじゃないですか。でやっぱ事業の方、本当に社会保険労務士も中小企業診断してるんですけど、昔だったら営業とかに行ったりしたじゃないですか。でも今ってチラシを配っても1000件配っても昔1000密って3件反応があるっていう時代だったんですけど、さっきねちょっとお会いしてた方とかだと6000枚配ってもなんか反応が1件あるんじゃないからしいですよね。もう1000に3どころじゃないですよね。だからそれも意味ない。で逆に今度ピンポーンっていう訪問販売のリフォームの方なんかやってる方もいますけど、もう今いろんな人が来すぎて反応しない。でテレアポもしてももういっぱいかかってくるからミスされるだけ。逆に言えばそのセミナーがやりますよっていうと、セミナー聞きに行ってみたいっていうふうにちょっとそういうふうな傾向変わってきてるので、セミナーやりますよっていうと、ちょっとじゃあそういったら気に入ってみようかなっていう感じがすごく増えてるんじゃないかなって気がしますね。確かにそのセミナーの結局目的は本当はセールスだったりするんですよね。そういうところもありますよね。だったりね。だから確かに訪問とかでは言えないですけど、セミナーでちゃんと教えてあげて、だってそもそもいいものだからセールするわけですから。そうです。だからそういう意味で本当の良さを知ってもらうのは、確かにピンポーンってやってなんかとにかく話をするっていうのも効率的だし、お客さんもよりなんかこう
なんていうのかな、信頼してもらえたりとか、よりちゃんと納得してもらえて、その強引じゃないですからね、買ってもらえるっていうのはあるかもしれないですね。セミナーって不思議ですけど、こう講師という立場になるから、受けに来る人がやっぱ先生先生ってなるんですよね。だからこう、ちょっとタイプじゃないですけど、ちょっとこういう感じでいけるので、やっぱりこう話が入りやすいんだと思うんですよね。これやっぱありますよね。私これよく主導権っていう言い方を時々するんですけれども、やっぱりそのビジネスをするときに、やっぱ資格の方もやっぱこれから営業力とか、そのセールスの力ってすごく大事になってくると思うんですよね。で、セールス多分するときに、やっぱ対等だったりとか、相手の上で、なんか頭にしてお願いしますみたいなって、やっぱいいようにやられてたらできなくちゃっていいこと聞くしかないですよね。そうですね。だからやっぱりちょっと舐められちゃいけない部分ってあると思うんですけど、やっぱセミナーっていうポジションを築くと、なんかその目に見えないポジションみたいなものが築けたりとかね、先生ポジションみたいなね。もう本当にあれですね、もう本当にね、やったことない方やってみると分かるんですけど、受付入ってきた瞬間にも全然違います。違いますね。だからそういった意味でやっぱ教えるっていうのは、やっぱすごくその圧倒的な信頼を得ることができるなっていうのはすごく思うんですよね。そうですね、講師とかセミナーやってますっていうだけで、本当立場違いますし、本当に名刺交換でも自分が受けに行く側だと一生懸命名刺交換行って、はいはいってすぐしまわれて忘れられちゃうのが、向こうから来るわけですよね。そうですね。ありますよね、そういうのね。あれでいいですか、来てもらってみたいな。そうですよね。だからもうすでにその時点でやっぱり連絡取りやすいですよね。確かにそうですね。なんでそういった意味で言ってもやっぱりその、セミナーの力というか、なんかそのいろいろ可能性って秘めているというか、なんかセミナーするだけで結構人生変わる人って割といますもんね。ありますよね。ただ気をつけなきゃいけないのは、じゃあセミナーやればいいのかっていうと、なんかそのこれちょっと一番の悩みで、気をつけないといけないなと思うのが、下手くそすぎるとですね。多いですよ。セミナーこれ一番ありますけど、じゃあ講師です私やりますって言ってやるんですけど、やっぱ上手じゃない人結構いらっしゃるんですよね。でやっぱ気づかないですよね、なかなかセミナーって。自分からやっぱりお客さんが興味があって来てる人が多いので、やっぱ先生すごいです、上手ですねってなっちゃうので、俺すごいじゃんみたいな感じで、なかなか腕を磨かなかったりすると、ちょっとなんか人気なくなっちゃう。そうですね。なんかそのセミナーの怖いところって、あれなんか自分ってすごい人なのかなっていうなんか変な勘違いというか、たまにありますよね。だから先生って言われますからね。僕なんかね、先生って言われるどころか、お客さんに対して先生とか言ってきたぐらいなんですよ。先生先生みたいな。なんかなんていうんですか、先生って言った方がなんか向こうは気分がいいみたいで。で実際先生って言われる人とかも営業行ったことありますけど、それが先生って言われると気持ち悪くてしょうがないですよ。すごいですね。なるほど。大山さんのすごいところはそうですね。ベストセラー著者になると、私すごく結構お世話になって出版プロデュースされている方とか、いろいろいらっしゃるんですけども、よく、周りの著者の人もこういう仕事なんで割と多いんですけど、よくやっぱ見てて思ったりとか、あるいは話を聞いててもよくやっぱり話なのが、著者になったりとかすると、頭おかしくなるというか、調子乗るみたいな人って結構いるじゃないですか。調子乗る人多いますね。で、それでちょっと変な方に行っちゃうというか。その中で大さんと一切変わらないかったですよね、ベストセラーなんですよね。そうですね。もう本当にね、やっぱりね、20年弱ぐらい営業やってると、なかなかね、やっぱりね、本当毎日のように一日何件も頭下げて営業するわけじゃないですか。それがいきなり先生って言われても、なかなかね、変われなかったですよね。でも逆にそこが多分今この後2番にも行くんですけど、そのファンとかやっぱ多いですよね。なんかこういろいろシェアされてたりとか、すごいなとは、つい先日もね講座やってて、講座にね名古屋って集客しにくいんですけど、その集客しにくい名古屋ってところで20人以上の講座で集客をされたりとかっていうのも、さっき聞いたら集客してないって言ってましたね。してないですよ。本当普通だったら皆さんフェイスブックでシェアというか、招待ですか、招待使ったり、あとは一人一人メッセージしたりとかね。
まあ、あとは広告かけるっていう方もありますけど、1個もやってないです。それで20人以上集まって普通はありえないね。すごいなと思って。そもそも、まあ、私なんかね、宣伝しない方なので、Facebook にもこう講座やりますって載せないんですけど、たまたまね、今回2回ぐらいだけ載せたんですよ。それだけですね。それもすごいですよね。だからそういった意味でいくと、そのセミナー講師にチャレンジするっていうのは、ある意味資格を持っている人でいたら必須ですよね。大前提です、ね。大前提ですね。ただその時にどういうスタンスでいるかとかによってこの2番人を巻き込むというか、それだけ多くの人がなんかこう巻き込まれてくれるというか、その一緒にこうなんていうか手伝ってくれたりとか協力してくれたりとか、まあそういうふうなところになるのかっていうのが、まあ、次の、まあ、今度はポイントというか、そうですね、はい、なんじゃないかなという気がするんですよね。だからその今の話はどっちかっていうとこのファンっていうところですね。なんかやっぱりそのセミナー講師をする上でも常にその謙虚であるということが大事だし、あとその腕を磨き続けないといけないし、そうですね。私の感覚だと、まあ、大岩さんも見てて思うと思うんですけど、セミナー確かにやった方がいいですけど、セミナーやってても成功してる人ってどのくらいですかね。セミナーやってる中でですか。稼げてない人もいるですよね。いやー、これもまたちょっとなんですけど、10人に1人ですよね。ぐらいですかね。ってことはね、セミナーしたら成功じゃないですよ。まあちょっとぶっちゃけちゃうと、セミナーしてると成功しているっぽい感じがするだけであって、別に大したことないんですよね。そうですね。だからまあ私だってこういう業界にどっぷり私たちがいると思うんで、見てると分かりますよ。なんでこのしょぼいこと話してるのかなみたいな、価値低いなみたいな。とかもう眠くなるとかね、もう寝てた方がいいんじゃないかみたいなのありますよね。ありますよね。だからそういうところが割とそのやっぱり一つあるんじゃないかなというふうには思いますよね。だからなんていうのかな、そのやっぱそのセミナーっていうところに、なんかやっぱそのやるからにはやっぱやった方がいいんですけど、気軽にやっちゃダメで、やるからにはちゃんとやらなきゃいけないし、でそれはその技術的にもそうだし、その人間性としてね、メンタル、マインドセットですかね、そこも含めてやっぱやっていくって大事ですよね。そうですね。あと巻き込む力というところで、力技どっちかっていうと私なんですよ。まあこれは営業力ですよね。一緒にやろうよ、一緒につけてやろうよっていうその巻き込む力みたいなのも、それはすごく大事なんじゃないかなと思って、ちょっと大抵相談させてもらった時にですね、入れさせてもらいました。あとはやっぱ一番大事なのってなんだかんだやっぱ3番じゃないですかね。資格を持ってセミナーにチャレンジをしてちゃんとお金を稼ぐと、3番ですよね。資格に固執していないと。そうですね。だから大岩さんも取ってて活用されてるんですもんね。最近でもね、資格の考え方変わってなんだかんだいくつか使ってるんですよね。活用されているんですよね。だけど資格に固執はしてないですよね。固執はねしてないんですよ。例えばちょっといいですか、例の話で、コーチングの資格があって、一時期コーチとしてクライアントさんもいましたし、その講師のライセンスも取って教えてたりしたんですよ。でも私コーチなんてほとんど書いてないんですよね。でもコーチングの資格どこで使ってるかというと、研修とかでコーチング研修とかやったりですね、そのコーチングって目標をこう設定してそこにたどり着くというのがあるんですけど、この目標達成研修とかね、目標達成セミナーとか、そんなところで実はむちゃくちゃコーチングのスキルが役立ったりしてるんです。そうですね。だからそういった意味でいくと、やっぱその何を目的に資格を取るかみたいなところですよね。でじゃあライセンスを目的に取っている人って結構多いですよね。多分これご覧になられてる方の多くは多分ライセンス目的でも過言、ほとんどっていうのは過言ではないですよね。小田さんそうでしたもんね。私もね、ライセンスで講師をしてるのいっぱいありますよ。っていうのがやっぱありますよね。で、まあやっぱちょっとストレートに言っちゃうと、ライセンスっていうのは結構ビジネスなんですよね。そうですね。いやらしい話すると、ライセンスとかね、その資格証を発行すると、まあ集めやすいし、人ってお金払うんですよ。そうですね。日本人好きなんですよ、こういうのはね。で、なんかちょっとストレートに言っちゃいましたけど、じゃあ
それを発行じゃあそれだからといってじゃあ取った人が悪いことそんなことなくて、結果的に俺はそれ生きてる。まあよくスティーブ・ジョブズの言葉ですごくなのが、点と点はいつかこう線がつながるみたいな。はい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 。だからその目の前のことだけ言ってすぐに視覚だけを目標にやったら一見もったいないなって思う時も時々あるんですけど、結果的にこうやって活かせたりとかするんですよ。で、なるほど、そうですね。まあ単独で捉えるとコーチングの資格何かはコーチングを生かすとしたらコーチするしかないんですよ。そうすると一生懸命お客さんコーチやりませんかやりませんかやりませんかやりませんやりませんやりませんあれみたいな感じになっちゃうんですけど、それ違う視点を変えればね、コーチングをのノウハウテクニックを研修で使う、営業研修で使うって使えるんじゃないですか。そうそう。だからなんだかな、そのライセンスをゴールじゃなくて、その技術とかスキルですよね。その要はここがまあ実はここに入ってくるわけですよね。資格を資格を要は組み合わせるっていうところですよね。そうですね。組み合わせる、まあ、さっきの話で言ったらその研修と組み合わせるとかですね。あるいは、まあ、マインドマップとかマインドマップと組み合わせるとか、まあ、最近ですと本当に私が組み合わせてるのが、マインドマップと個性心理学っていうのを組み合わせてるんですけど、これね自分でもねすごいなと思ったんですけどマインドマップのインストラクターって、まあ、そこそこいるんですよ。マインドマップちょっと流行りましたんでね。でもマインドマップの資格生かそうと思うと、まあ、4万ぐらいの講座で1日講座やるっていうふうに言っちゃうんですよ。なかなかじゃあ4万円払うんですかっていうとなかなか難しい。で個性心理学も個性心理学のちょっとこう個別相談みたいなのをやってると、まあ、そんなに人がいっぱい来るわけで、じゃあどっちもファンやりたい人いるんだったら個性心理学で自分を知って、マインドマップその内容をマインドマップにまとめたらどうっていうと、どっちも理にかなっちゃうみたいな、というのを始めたらですね、これがなんか大人気なんですよ。しかも私マインドマップの本の著者でもあるので、マインドマップの本もついてますよみたいな、これはやっぱりねいないじゃないですか、他にここまで出す人が。で私なおかつセミナーが得意と、これ全部組み合わせたらそうなっちゃったんですよ。なるほどなるほど。まあ、組み合わせですよね。組み合わせですよね。でもこれもどっちかって点と点の話かもしれないですしね。なるほどなるほど。でもやっぱ組み合わせっていうと、要はその一つの資格に固執しすぎないっていうところもそうですし、その資格と今の話は資格と資格の組み合わせじゃないですか。そうですね。でも例えば営業研修に使うと資格と実業の組み合わせっていうのがありますね。資格だからその資格じゃ1個じゃ足りないよ、2個も3個も取りましょうってことじゃないんですよね。それでもまあ1つかもしれないですし、何個持ってる人は。ただ1個しかない人はそれと何かのものを組み合わせていけばオリジナルになる可能性があるっていう感じですかね。だから1冊目の本が売れたのも、実は読書のセミナー、速読セミナーって結構あるんですけど、それに内容を記憶する記憶術を使いましょう、そこにノートでまとめるマインドマップを使いましょう、で行動して実現するためにコーチングを使いましょう、これ実はね読書を組み合わせたんですよ。なるほどなるほど。やっぱそれはね誰もいなかったんです、やっぱだから組み合わせたおかげでベストセラーになりましたよね。なるほどね。ある意味資格とかいろんなそういったことを組み合わせて成功したなんかね、あの辺からね、なんかね、点がね、線になったな感じるようになって。なるほどね。すごいですよね。だからその、なんていうのか、その資格がどう、だから資格だけでは稼げないですよね。単独ではね。正直言って稼げないです。残念ながら。ただ資格で学んできた知識だったりとか、技術を活用してマネタイズ、つまりお金に変えることっていうのは、まあ、要はできる。それを活用して成功することができますよってことですね。つまりツールとして考えてほしいってことですね。手段であり手段ですね。そしたら全然うまく活用できるはずなんですよね。ここをなんかこうなんていうの分かってもらえるだけでも結構この動画って結構価値あるんじゃないかな。そうですよね。気がするんですよね。あとはもう一つあると思うんですね。やっぱその組み合わせっていう考え方でその独自のスタイルを築くなっていうやり方も商品化としてありだと思うんですよ。ちょっとポジショニングみたいなのに近いところですね。なんかその新しいものを作るみたいな。あともう一つはお客様のなんとかっていうのがある。フォーカスを当てる。これはね、さっきあった悩みなんですね。
悩みですね、悩み。はい、悩み。例えば今回もそうですよね、ある意味、その悩みっていうのは別にそのビジネスとしてもすごく考えやすいっていうのもちょっとありますよね。人って悩んでるのを解決するからお金払うわけですよね。そこですね。まあ〇〇ザップさんとかもそうですよね。結果っていう、痩せるっていう結果にね、コミットするから、まあ、高単価でですね、結構高いですもんね。と一緒で、やっぱ視覚でいこうとしてる人って悩みにフォーカス当てるんじゃなくて視覚でやろうとしてますよね。そうですね。視覚がこうだから、あなたがここに合わせなさいみたいな感じになっちゃうんですよね。そもそもなぜ人はお金払うかってことをなんか考えてない人多いですね。結構ね、セミナーやってやっぱりさっき10人中1人しかうまくいってないっていうのがありましたけど、やっぱり10人中9人は何をするかというと、その自分がやりたいことをやるんですよ。そうですね。お客さんが聞きたいことの話じゃないんですよね。そうですよね。だからこれはね、私も思うんですよね。なんかこうお客さんのやりたいこととかもそうだし、なんかやっぱ自分の思いがあるのはもちろんいいんですけども、これ思いを大事にしすぎるというか危険すぎるというか、やりたいこととかなんだろうな、危険すぎるなっていうのはすごく見てて思いますね。あんまり好きすぎると思いが強すぎて、そのことばっかりフォーカスがいってしまって、そうですね、お客さんの悩みどうでもよくなっちゃうんですよね。だからその趣味にしたいんですか、これは趣味にしたいんですか、ボランティアにしたいんですか、それともちゃんとビジネスにしたいんですかと結構聞いた時あるんですけど、いやこれお金稼ぎたいんです、でもねこれは嫌なんですみたいな、これで行きたいんですよ、でもこれはちょっとビジネス難しいですよみたいなことで、やっぱりその気持ちの折り合いをつけるところにやっぱ苦労している方って多いなっていうのはね、やっぱ感じるんですよね。でこれちょっと言葉にするとここには載せてなかったんですけど、こういう考え方なのかなと思いましたね。ちょっとここに書きましょうかね。プロダクトアウト、これ皆さんどっちかちょっと考えてほしいです。マーケットイント、ちょっとねごめんなさい、ビジネスをそんなに、多分これ見てる方そんなにビジネスに詳しい方を対象にしてないので、多分ビジネス知らない人からするとこの言葉横文字何なんだろうって話だと思うんですけど、簡単に言うとプロダクトって商品なんです。要は自分がやりたいことを中心にアウト、外に自分がやりたいことをベースに世に届けようって考えてるんですね。多分資格を取られてる方の 95% はこっちでしょうね。そうですね。でもね、経営者とか売り上げが立てられてる人っていうのはマーケットから考えるんですよ。お客様が悩んでる悩みから考えるベースなんですね。私どっちかっていうとこっち派なんですね。お客さんの悩みベース全部考えて、そこから自分ができることを後で考えるみたいな感じなので。なるほどなるほど。確かに確かに。だから多分結構ビジネス割とうまく回せるんだと思うんですね。なるほどね。そうか、みんな資格から入っちゃいますね。ちょっとまた同じ例ですけど、このコーチングというのから入るとコーチになっちゃうんですけど、お客様がなんか人間関係悩んでるとか、家族関係悩んでるんだったら、その手段はコーチングでもいいし、個性心理学でもいいし、カウンセラーでもいいわけですよね。そうなってくると自分が好きなのを選べばいいじゃんっていう話なんですけど。そうなんですよね。その発想がねちょっと変わるだけで、実は急にビジネスの脳に結構切り替われるんですよ。そうか、そのあたりはノブさん上手なところですね。もういつも勉強させてもらってますけど。いやでも私の場合はあれなんですよね。この資格の人に向けて話をしているのにちょっと恐縮。これ大岩さんが言う意味なんですけど、私の場合資格がなかったからこそ、武器がなかったからこそ戦えるものがなかったので、やっぱ知恵を使うしかなかったんですよね。そうか、私やっぱりその武器がないから資格というものが必要だから資格を取りに行くっていう戦法でした。だからやっぱこっちなんですよね。なんかいろんな考えでどっちの方がいいとか悪いとかじゃない。ただこっちの人っていうのは多分これ見てる人は多分こっちなんですよ。プロダクト商品ベースで考えちゃってるんですけど、ここが入ればビジネスできますよってことを私は言いたいんですよね。なのでちょっと今度ねセミナーをちょっと一緒にさせていただいてですね、出版記念も兼ねて、そのセミナーの作り方とか、そういう集客の考え方から、その資格とか専門スキルをいかに
マネタイズ、お金に変えていけるかっていうところをですね、ご披露いただけたらと思うんですね。なるほどね。今日も結構ね、割と結構お伝えしたと思うんですよね。でも多分もっともっと深い話あるんですよね。いやいっぱいありますね、これね。結構ありますよ。ありがとうございます。なんでそこら辺も、私も結構あるので、大岩さんはどっちかというとその資格とか持ってらっしゃったら、それを踏まえてですね、もっともっとこうセミナーとして成功する方法、本当に難しいと思われがちなんですけど、実はシンプルなんで、これはいろいろね、成功法則の考え方も含めて、聞いていただきたいと思いますし、私は私で逆に資格はないんですけど、逆にないからこそできるその知恵、ビジネスの知恵ですよね。どうしたらビジネスにできるのかっていうところを、ちょっとお届けできればいいかなと思ってます。そうすると多分これ聞いてる方は、セミナーとか聞いてもらった時に、多分そのビジネスってこういうことなんだなとか、その資格とビジネスっていうところの気持ちの折り合いっていうんですかね、いろいろ見えてくるんじゃないかなっていう気がしますよね。なんかあとどうですか、最後にこうメッセージみたいなものってありますか？最後にっていうか、できればリアルでもね、あればとは思うんですけど。そうですね。資格というのはすごいやっぱりね、皆さん頑張ってきた成果ですし、お金も使ってきたところなんですけど、やっぱりなんか視点を変えることによってね、全てやっぱり生きてくるんじゃないかなというふうに思うんですよね。やっぱり上手な方は資格のなんとか資格で持ってますっていうよりは、こういうビジネスやっててこれがあるから結局的には資格がありました。なるほど。そういうやっぱ使い方なので、ちょっとやっぱり視点をこのものがあったら。視点っていうテーマかもしれないですね。視点ですね。やっぱりある一方方向からしか見えてないんですよね、皆さんね。でもこれを横から見てるとコップなんですけど、これ上から見てると丸なんですよね。面白いですね。なるほど。そうなんですよ。だからこう上から見たら丸ですし、斜めから見るとなんかちょっとまた違う感じの見えて、横から見ると本当に長方、ちょっと台形しか見えない。これやっぱり見方によるだけでやっぱりいろんな全てが変わってきますので、そういう視点を変えながらビジネスにつなげていくっていうところが大事なのかなというところですね。どう見るかですよね。見方みたいなところですかね。なるほど。じゃあそこら辺も含めてなんかいろいろこの後多分いろいろね、他にもちょっとライブ動画だったりとか、ちょこちょこ流していったりとか、あるいはセミナーとか、いろんな形でお届けをね、していきたいなというふうに、思ってますし、この本をまずですね、なんか読んでいただいて、そのセミナーのその基本的な、まずはこういうふうにやっていくんだってことを多分知っていただけるだけで、なるほどねと思っていただけるんじゃないかなと思いますね。資格って本当にいろいろありますもんね。もうエステとかの業界もありますし、コーチングとカウンセリングとか、資料だったりとか。最近ちょっとよくお会いするのがやっぱりこのマッサージとか針とか柔道整復師とか多いですね。多いですね。確かに確かに。結構いらっしゃいますね。そういう方々もその資格っていうところに走りすぎるんじゃなくて、ちゃんとその資格をちゃんとお金に変えるという発想ですね。持ちたいなっていう方はやっぱりいろいろ今回の動画はあと今後のそのメルマガだったりとか、多分その Facebook ライブとかそういうライブの動画とか、多分結構生きるんじゃないかなという気がしますね。結構役に立つと思いますね。いや、なんかすごいこれ聞いてる方はですね、結構楽しみにしていただけると、割とその価値のある内容だったりとか、結構私たちが惜しみなく伝えるタイプですからね。いろいろ結構お伝えしますね。なんで楽しみにしてもらえればというふうに思いますね。はい、ということでこれで終了したいと思います。はい、じゃあ、ありがとうございました。ありがとうございました。はい。